持ちいいの。もうさ、から鼻垂れてる。鼻それ私の布団にボタってなるからそれ鼻水ポタってなる。ボタってこれ鼻水つく。鼻つくよ。そう自分で舐めといて。おはよう。おはよう。お布団ふみ私の布団からそれ私の布団おはようから鼻垂れてたよ。背中を時々鼻水を自分で舐める。そこでね、今日もそこなの。なんか下でなんか言ってるよ。何言ってんのあいつ。おかまね。それ何怒ってんの？彼真っ黒にしか映んないんだよね。学校だから？力ってばかりよ。暗いや。この家が暗いんだね。黒猫みたいな。かわいいね。反応なし。そうなの？上がるの？上に行くの？上行く？お前何しに来たの？行く？行こう。それがドライバーで